鬼タビラコは、菊くか鬼タビラコ族の越年草。道端や庭に自生する雑草。葉を含め、植物全体に細かい毛を密生する。茎は高さ20センチメートルから1メートルほどに成長し、所々に小さな形容をつける。葉は地面近くに集中し、ロゼット状についている。長さ8から25センチメートル、タンポポの葉のようにうに裂けた服用となるが、 先端の小葉が丸っこい三角で大きい。茎の上部が枝分かれして、副参謀状に分子し、多数の黄色の花を咲かせる。花は直径7から8ミリメートル程度で、小さなタンポポといったところ。春から秋にかけて開花するが、暖かい地域では年中花をつける例もある。寒毛は白色。なお、この植物の家系が妙に膨らんでねじれるものを見かける。 ことがよくあるが、これは原始的な死の菌類のプロトミケスの規制によるものである。日本全土、中国、インド、ヒマラヤ、ミクロネシア、オーストラリアにわたって広く分布する。ワミオのオニタビラコは、王兵なタビラコの意であろう。タビラコは、コウニタビラコのことである。確かに、タビラコより大柄な植物であるが、 個々の頭花については、むしろこちらの方が小さい。しかし、現在の標準和名が、コウニタビラコであるから、話は循環してしまっている。なお、コウニタビラコは、春の七草の仏の座のことなので、混同されて、オニタビラコも七草がゆに使われることがある。間違いではあるが、食べられるようである。それ以外では、オニタビラコは、ありふれた雑草である。 オニタビラコは上記のコウニタビラコや、その禁煙種であるヤブタビラコと混同されることがある。いずれも大きい巨子のある根質葉を持ち、細い茎を立てて、黄色いタンポポ様の小さな花をつける点では共通する。生育環境としては、コウニタビラコはより湿潤な地を、ヤブタビラコは山林寄りを選ぶが、混成する場合もある。外見的には、 鬼たびら子は家計をまっすぐに立て、多数の花をつけるのに対して、他二種は家計を斜めに上げて、少数の花をつける。より正確には、花子の様子を見ればよい。鬼たびら子の場合、そのまま上を向いて熟し、種子が熟すると綿毛を持つ種子が現れるのに対して、他二種では、花が終わると双方は下を向き、丸く膨らんで熟する。また、種子には綿毛がない。 本種は鬼たびら子族であるのに対し、他に種はヤブたびら子族で分類的にもやや離れる。ありがとうございます。